CLS400DT シリーズをご利用の際、用紙詰まりなどが原因でカッターの刃が出たままの状態となる場合があります。詰まった用紙を取り除き電源を入れ直しても復帰できない場合は次の操作を行い、カッターロック解除モードに入ってください。ヘッドオープンレバーを押しヘッドユニットを開けます。詰まった用紙を取り除きます。プリンターがオンライン状態かつデータを受信していないことを確認してください。 LCD にエラー、カッター異常と表示されている場合はキャンセルキーを一度押してください。設定キーを押しながらフィードキーを3秒以上長押しすると一度カット動作を行います。用紙セット後フィードキーを謳歌し動作をご確認ください。これまでの手順を行っても復帰できない場合は、ご購入先の販売店にご連絡ください。以上が CLS400DT シリーズのカッターロックの解除方法となります。